やっほー、まなみです。今日も5月26日のおはるんとのダブルセッションについて少しだけお話ししたいなと思います。私がね、このダブルセッションでまず持って帰ってほしいのは、そんな簡単でいいのっていうのと、ゴッドシールもしかして超楽しいんじゃねっていうの。この2つ。私がいかに普段適当に面白く楽しくゴッドシールをやってるかっていうのを伝えたくて。で、結果として皆さんが見るのって私の成果物というか、結果としてなんか出てきたこと、例えば預金残高500円だったのがそこから抜け出したとかなんかそういう私の結果しかやっぱりここでは出せないから、なんかどんな風にやってるかっていうのを、ちょっと普段私がお伝えしてるメソッドも交えてね、お伝えしたいです。